幌ドームさん、一体誰から叩かれている？札幌ドームを叩いてる奴ってどんな層なの？11球団には関係ないし、ハムファンの大半は札幌市民やろし。札幌市民以外のハムファン。札幌以外の道民。むしろ札幌市民が一番札幌ドームいらないと思ってるだろ。税金垂れ流したのに地元球団が離れていったんやぞ。札幌市民が一番恨みあるやろ。税金使われる札幌市民が殺度叩かない理由なんかあるか？多かったご意見。一時応じとく。二見通しが甘い。三取り壊した方がいい。そりゃもうアンチ札幌ドームよ。応援してる選手を破壊されたファン。大谷石川とかの外野手のファンとかはもろ膝壊されたし恨んでそう。野球ファンは嫌だろ。応援している選手が余計な怪我するかもしれない。失明裁判の経過でもわかるように観客の安全も軽視した球場なんてさ。むしろ他の11球団の方が、たまにしかプレイしないところで怪我したくないだろうし。そらホームはハムだったけど、他の他のチームだってあのリスク高いとこで試合やってたんだしな。そりゃ日ハムじゃなくても選手を削ってきたペラペラ芝の欠陥球場には積年の恨みがあるやろし。契約ががめつすぎたのが広まってからは大体のプロ野球ファンにも嫌われてるやろ。叩いてるというかもう草って感じ。握手しか取らないから指さして笑ってるだけだな。叩いてんじゃなくて、追放系なろうの展開そのままだからみんな面白がってるだけやろう。殺度も大概だったが、それ以上に札幌市の役所連中の対応がひどすぎてそっちに怒ってる人が多いんだよな。虐待に耐えかねて出て行った子供に対して、さらに私らは悪くないのにっていうクソ親に、世間の怒りが向くのと似たようなもん。鏡の前に立てば答えはおのずと見えてくるはずなんだけどね。叩くも何もこればっかりはマジで自業自得だからな。さあ、札幌市民、日ハムファン問わず叩かれている札幌ドームですが、良い手を考えることはできるのでしょうか？ぜひぜひ、皆様の考えも教えてくださいね。ご視聴どうもありがとうございました。